しゃみを無理に止めてはいけない。会議中や電車の中、音を立てないように鼻をつまんでくしゃみを止めていませんか？それかなり危険です。くしゃみの時速は300キロ以上とも言われ、その衝撃は凄まじいもの。無理に行き場をなくした圧力は耳や喉に向かいます。最悪の場合、鼓膜が破れたり喉の奥が裂けたりする事故も報告されています。恥ずかしいかもしれませんが、体のためには豪快にしてしまうのが正解です。命より大事なマナーなんてありませんからね。